いい人だ。クラッチか。普通出すのこれか。こんなが見たかったしね。これがロータリーディスクバルブのカバーですね。この中に入ってるんで。はい、クラッチ。でも結構薄いかも。注目しちゃったんで。あれ？でも結構ギリなのかな。まあいいや。ガチャンガチャンって変わるんですよね。なんつうのセレクターのなんかこうガチャガチャンっていうやつ。このなんかピュッ調整とかあるのかな。じゃあこんな秘密がこれ、長野の曲しよう。なんだよ。あるのかな。なんか違うな。
どうやって抜く？あ、これはこれで抜けるんだな。ここだけなんだな。うん。